けカモン。むせてるじゃない。かわいいね、純奈ちゃん。おおVTR ほんまよう出てるわ。来いカモン来い。止めちゃうの。おお前終わらないとないなお前。さあ宮ダイナミック。おいカモンよお前はな。超頑張ったんですよ。お前本当に爪の代わりだぜあれ。やなんで私だけ。何その笑顔、純奈ちゃん。無比って言ってる。よだれつき。偉い顔やなそれ。偉い顔やな。顔やなそれ。カモンそここうやって突っ込んでこっちから出せ。折れた。笑ってる場合かちなお前は。あーダメだ。おっさんや。もうおっさんや。ということで粘膜敏感度ナンバーワンは大原